はい、皆さんこんにちは、ラピッツです。本日はですね、またもや iPhone ケースのご紹介をしたいと思います。今までですね、私 iPhone ケースを3つほど購入して、今まで使ってきたんですけれども、今回また新たに2つ新しいケースを購入しました。それがこちらの小包の中身になるんですけれども、DHL というあまり聞き慣れない小包みで届きました。なぜこんなんで届くかっていうとですね、こっち見てもらうと分かるんですけれども、差出人の方がですね、シンガポールとなっております。今回紹介するこのケースは日本ではまだ発売されていないケースで、海外のサイト、まあ、シンガポールのサイトですね、そちらで注文をして国際郵便で日本に届くような、そんなケースとなっています。こちらに画面出しますけれども、左上に書いてあるベアーというケースのメーカーになります。最初見てもらうと、ベアアーマー for iPhone 12シリーズというケースだったり、ベアネイキッド for iPhone 12シリーズ available now っていう風に書いてあったり、 Thinnest clear case for iPhone 12シリーズ that won't turn yellow、 薄くて透明な iPhone 12用のケース、そして黄色くなりませんよと、こういうようなケースが販売されているサイトですね。他にも iPhone 以外にも Galaxy だったり Google の Pixel 4a、他のスマホにも対応したケースを販売している会社になります。あとはガラスフィルムもですね、こちらで販売されているようです。今回このサイトから私は2つ iPhone ケースを購入しました。実際に購入する際は、ローマ字で日本の住所を入れて、あとはクレジットカードで決済ができるので、まあ、日本の通販サイトとそんなに変わらずに購入することができました。また送料に関してもこのサイト非常に良心的で、送料無料で日本まで届けてくれたので、非常に良かったかと思います。ベアーという単語自体がですね、裸のとか覆ってるものがないっていう意味のようなんですけれども、その名前の通り非常に薄くて軽いケースを売りにしているような会社らしくてですね、こちらのベアーネイキッド4 iPhone 12っていうのはプラスチックのようなケースだと思うんですけれども、非常に薄くて軽いケースとなっているようです。また、透明なケースですね、クリアケース、これも非常に薄くて軽いものとなっているようなので、今回はベアーネイキッドっていうケースとベアーネイキッド EX という2つのケースを購入していましたので紹介したいと思います。この動画でご紹介するのはベアーネイキッド、EX じゃない方です。普通のベアネイキッドの方を紹介したいと思いますので、ベアネイキッド EX について、知りたい方はですね、この後アップする動画を見ていただければというふうに思います。それでは早速ですね、この小包を開けていきたいと思います。それでは中を取り出してみましょう。じゃん、このような白いおしゃれなケースですね。それでは早速こちら開けていきたいと思いますので、カメラの位置を変更して詳しく見ていただきたいと思います。はい、カメラの位置を変更しました。こちらがベアーネイキッドのパッケージになります。前面にはベアーネイキッドと、であとは iPhone のマークですね。非常にシンプル。裏面を見ていただくと、ちょっとしたメッセージが書いてあって、下にはデザインドバイベアーケーシーズメイドインコリアというふうに書いてあります。開け口はこちらになります。なんとこれ磁石になってます。わかりますかね。ここに磁石が入ってて、こういうパッケージなかなかケースでは見たことないですよね。ではこちらから開けていきたいと思います。オープン。じゃーん、このような感じになっております。左側には付け方が書いてありますね。下から付けて、外すときは下から外すと、そういうような形ですね。今回購入したのはベアーネイキッドのパシフィックブルーという色になります。ちょっと持ち上げてみましょう。おお、やっぱり軽いですね。入ってるものはもうこれだけですね。非常にシンプルです。それではケースを詳しく見ていきましょうか。では出してみましょう。じゃん、おお、すごい綺麗な青、パシフィックブルー。僕の iPhone もですね、パシフィックブルーを使ってますので、色がマッチするんじゃないかなと思ってパシフィックブルーを購入しました。非常に綺麗な青ですね。お分かりいただけると思いますけど、本当に薄くて軽いケースになってます。今僕の iPhone 12 Pro についているこのケース、これが何回もご紹介していますけれども、ケースフィニットのフロストエアーというケース、このケースに非常に質感が似てますね。サラサラした感じで素材感も似てますし、薄くて軽いっていう特徴もすごい似てます。穴の開き方とかも一緒な感じですよね。全く同じケースの色違いなんじゃないかと思うぐらい似てるケースです。それではフロストエアを外してですね、ちょっと詳しく比較してみましょうか。
はい、それではフロストエアを外していきます。フロストエアもね、非常に薄くて軽くていいケースで、はい、外したフロストエアとベアネイキッドを比べていきましょう。本当に見てわかると思うんですけど、似たような質感のケースですね。触り心地サラサラスベスベっていう感じで、ここも非常に似てますし、穴の開き方もう全く同じなんじゃないかと思うぐらい一緒ですね。反対側の音量ボタン周囲も本当に似たような穴の開き方、下部のスピーカーや充電端子周りも本当に同じように穴が開いてます。若干ですけど、ベアネイキッドの方が厚みがあってしっかりした印象があるかなっていう感じ、フロストエアの方が若干薄くて軽いかなっていう感じはします。実際にちょっと重さを測ってみましょうか。はい、それでは測りを用意しましたので、じゃあまずフロストエアから重さを測ってみましょう。本当に軽いですね、これ。ポン、6g、たったの 6g です。めちゃめちゃ軽いケース。さあ、これとどのくらい差があるのか見てみましょう。ベアネイキッドのパシフィックブルー、こちらを測りに乗せてみたいと思います。ドン、 6g、 全く一緒ですね。もう本当に色違いのフロストエアを手に入れたような感じですね。それではこちらのベアネイキッド iPhone12 Pro に装着してみましょうか。はい、では実際に iPhone12 Pro に装着していきたいと思います。いやー、見た感じ色味どうですかね。結構近い色味で、つけた時にすごいいい感じになりそうじゃないですか。それでは実際につけてみましょうか。説明書にあった通り、下を入れて、よいしょ、音量ボタン側を入れて、最後に右上を入れると。本当にぴったりサイズで作られてて、ちょっと入れにくい感じはしますけど、しっかりはまりましたね。それでは裏を見てみましょうか。せーの、ドン。おー、すごい綺麗なブルーっていう感じ、非常にいい感じですね。手触りもまあフロストエアにすごい似てるんですけど、すごくいい感じ。カメラの周りこんな感じ、本当にパシフィックブルーの色と近くて、これかっこいいですね。結構、ただフロストエアの時はアップルマークが見えてたんですけど、ベアネイキッドではもう全く見えないと言っていいぐらい見えないですね。前面の方、僕ガラスフィルム、こちらケースフィニットのガラスフィルム今貼ってるんですけれども、干渉は全くなく取り付けすることができました。ガラスフィルムの面より若干ケースの方が高いような感じ。本当に1ミリもないぐらいですけど、若干ケースの方が高くなってます。なので、画面を下にして置いた時にも、画面が直接テーブルに触れることはないというところですね。これはバッチリですね。カメラレンズの周りもしっかり立ち上がってて、カメラよりケースの方が高くなってますので、テーブルに置いた時、レンズが直接触れることがないので、これもバッチリですね。ボタン周りを見てみましょう。音量ボタン周り、サイレントスイッチはもう爪を入れずに指で操作できる感じ。音量ボタンもケースとほぼ面位置ぐらいになるので非常に押しやすいです。電源ボタンもほぼケースと面位置ぐらいになってるので、非常に押しやすいですね。指の腹で押せる感じ。そして下部の充電口、スピーカー周囲はこんな感じ。穴の位置はバッチリなように見えますけれども、僕ちょっとライトニング端子で問題に遭遇したことがあるので、これは実際に挿して試してみたいと思います。こちら iPhone 12 Pro についてきた、純正のライトニングケーブルですね。こちらを、充電挿してみましょう。よっ。充電はバッチリできますね。そしてこれが抜けやすいっていうことが以前あったんですけれども、しっかり刺さってますね。よいしょと力入れた時に抜ける感じ、ぶら下げてみても落ちる感じはしないので大丈夫そうですね。そして背面ですよね。やっぱりパシフィックブルーだなっていうのが分かるケースだと思うので、より iPhone 12 Pro を持ってるなっていう感じを持たせてくれますね。こうやって持った時に若干ですけど、この青みが見える感じなので、非常にこれはこれでおしゃれに見えるかなというふうに思います。重さもフロストエアと変わらず 6g ということだったので、非常にスリムに持てますし、重さが増えないっていうのは非常にいいことですね。触り心地もいいし、本当にフロストエアの兄弟みたいな感じのケースだと思います。ただ透明度は若干ベアネイキッドの方が劣るので、アップルマークが見えなくなるのは少し残念なところかなというふうに思います。非常によく似たこのフロストエアとベアネイキッドですけれども、値段の方が少し違っていてですね、フロストエアこちらの方は、公式サイトで2499円となっています。一方ベアネイキッドはアメリカドルで32.9ドルというふうになっています。日本円に直すとだいたい3500円ぐらい、2500円と
3500円と1000円ぐらいの差はありますね。ですけどフロストエアは今全く品薄でなかなか手に入らないという状態。フェアネイキッドに関しては送料無料で1週間程度でうちに届きましたので、こちらを選択するっていうのもありかなというふうに思います。フロストエアは大人気ですけど、ベアネイキッド、これあんまり持ってる人日本ではいないと思うので、他の人と違うのを持ちたいっていう方に対してもおすすめかなというふうに思います。ベアネイキッドですね、カラーバリエーションがありまして、パシフィックブルーの他にスモークという色とフロストという色があります。スモークっていうのは結構このフロストエアの色に近いような感じ、フロストっていう色もですねフロストエアの白い色に近いような感じかなというふうに思います。パシフィックブルーがあるのはベアネイキッドだけなので、この色が欲しいという方はこれかなりおすすめかと思います。また iPhone12、 iPhone12 mini、 iPhone12 Pro Max の他にもですね、iPhone11 なども、ラインナップありますので、気になった方はぜひ概要欄のリンクからチェックしてみてください。いやー結構これは掘り出し物を見つけたかなっていう感じがしますね。薄くて軽くて、でこの青いケースを求めてる人にはこれ一択かなっていう感じがします。非常におすすめですのでぜひチェックしてみてください。そして冒頭でも申し上げましたが、もう一つベアネイキッド EX というクリアケースも購入していますので、次の動画でご紹介したいと思いますので、ぜひチャンネル登録してお待ちください。それでは今回はベアネイキッドのパシフィックブルーのご紹介でした。この動画が良かった、参考になったという方はぜひ評価をしていただきですね、チャンネル登録もしていただけるとありがたいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。